で、問題はこの後ですね。なんだこれ、なんかできてる。アマゾン、あ、アマゾンロッカー細にあるんだ。へえ。あんな感じでね、レターケースになってるっていう、まあ宅配ボックスのアマゾン版ですよね。こういう感じの駅前だったらね、車でも取りに来れやすいし、いいですよね。まあ駅前利用を想定してるんでしょうけど。で、さあ、改めてどこら辺やるのかね、分かってないんで、見ときましょう。大津市のイラストマップ。ね、いっぱい載ってます。ここで全部は行きませんから。さっきの牛木のところにこんな肛門なんてあったんだ。で、さっき言ってたね、4つね、のうち1つはね、行きましたから、残りの3つをね、行きましょうやというところなんですけど、北川の方にあるってなってましたけどね。1つ目が、別府観音、これか。別府観音像、これですね。もうこう来たけど、あ、さっきのところちょっと戻ってこっちに行けるな。これはすぐ行けそうですね。で、一夜城主、今ここは行ったでしょ。で、あとは、鏡島の工房さん、鏡島ってどこなんだ。そうそう、薄積桜ね、日本の薄積桜は有名ですけど、これはちょっと遠いですからね、またの付き合いで行きたいなと思いますよ。で、どこなんだ。あと乗ってたのが延長寺ってなってましたけどね。地図に載ってない。はい。でね、今確認してみたら、鏡島のあの工房大使ってやつ、あれはね、実ね、今調べてみたんですけどね、こんな感じでね、もう大牧市西岐阜駅の最寄りなんですよ。ってことでね、うん、ナビタイムもね、調べたらね、西岐阜駅までは電車使ってって、出てますんで、これはおとなしく、電車で行こうと思いまして、もう一つ出ておった、延教寺はね、これね、ベランポリン離れてますね。もうほぼほぼ元巣、北方町になるらしいもんで、ここから、バスで行けなくて、岐阜駅に出るか、それからね、大垣から垂水鉄道経由でずっと乗ってね、行かないといけないよというふうになってましたね。ちょっとこれは今日中は無理かな、無理っぽいなということなんで、また改めて、あれはちょっとあれはあそこは車でないと無理だな。ここからバスが1本で出てるんだったらあれですけどね、全然出てないみたいです。まあ正直、このねえ、これちなみにオッシン寺って読むらしいですね。もう思いっきり西岐阜から歩いてくださいよと出てますんでね。地図ナビ見てみるとこんな位置ね。ね、どう見てもここ最寄りじゃないですよね。なぜここの案内が、この穂積駅にあったのかね、これはかなり謎です。西岐阜駅に行ったら西岐阜駅で書いてあるのかな。これで西岐阜駅に書いてなかったらちょっとってなりますよね。完全に岐阜市ですしね、これ。なるほどな。まあ、なんでとりあえずこの辺りでね、とりあえずその駅前の、市街地の方と、あとはその観音さん、の方をちょっと見ていこうかなと思いますよ。さてじゃあ向かっていこうと思いましたけどね、あれなんですね、近鉄バスは向こうに止まるんですね。アンパチの方行きたいときはあっちからバスに乗るといいみたいですね。ではよし、とりあえずね、そう、延教寺はもう諦めたということで、別府観音ね、行ってみようと思いますよ。ついでになんか市街地の方も通ってけたらいいのかな。先に別府観音寄ってご飯をちょっと後にした方がいいかな。ちょっとお昼のピークの時間帯にかぶっちゃいそうなんでね。しかもお昼の混んだ飲食店が苦手なんで、よいしょ。
3密云々の前にね、単純にね、あんま、混んどるところね、で、せわしなくね、食べるのがね、苦手なんですよね。すっごい、食べるの早い人間なんですけどね。早食いの人ではあるんですけど、せかされるのは嫌なんですよね。とりあえず向かってきましょう。東の方みたいね。ああ、こっちか。ちょっと入ると面白いな。おお。駅前の感じもすごいですね。いやー、びっくりした。全然取れてなかったんですね。今ね、どこから取れてなかったんだろう。郵便局からね、ちょっと歩いてきたところなんですけど、もうね、別府っていうところになるみたいですけど、すごいね。レトロな。レトロだけはちゃんと鬼滅の刃なんだ。すごいな。クリーニング屋さんとかもありますね。で、この辺りを曲がればいいみたいなことか書いてあったんやけど、ここはすごいな、駐車場いっぱい。へえ、なんか何かしらあるんだな。新聞屋さん。朝日系が、いや、朝日と毎日もやってんだ。産経も。すごいですね。中日以外は全部揃ってる感じですね。あ、読売もねえか。ここは昔から多分平売でやってるんでしょうね。まあ、この辺りだと、やっぱ中日が強いでしょうからね。これはまた別か、高専ってなってるもんな。でも立派なお寺さんあるんですね。観音寺、でもここはあれなのかな、なんか書いてあるとか。書いてなかったな。あっちかな、なんか登り出てるな。あ、出てるわ。出世観音菩薩って。あ、こっちなのか。これか。あ、ここにも、なんか立派な建物あるわ。あ、こっちが観音菩薩なんだ。あ、よかった。登り出てるから分かったわ。だいぶちょっと困ったところなんですね。南側から入った方が入りやすいのかな。ちょっとじゃあ、お参りしていきましょうか。でも、塗装も咲いてて、すごいバリアフリーになってる。すごいな。こっちがもともとあったあれなんですけど、お写真はこの格子窓へお願いします。あ、窓に入れるタイプなんだ。で、あ、文化財になってるんですね。こっちが専門って感じですね。で、あれですね、ジャク歩くんじゃなくて、めちゃくちゃバリフリーになってるな。で、洗うところは、今水は出てなくて、代わりにアルコールが置いてある。おお、これで清めてね。めちゃくちゃ現代的なあれになってるな。すごいな。で、こんな感じなんですね。つもり違い。面白いな、これ。なるほど、深い言葉ですね。こういうところにすると、こういうね、ありがたい言葉がいただいておりますね。ちょっとお参りしていきましょうか。で、お賽銭、賽銭もここにもあるんだ。昭和12年、両脇に祀られました。祀られました。
文化財を守るご条例をお願い申し上げます。すごい。へえ。で、すごい。すごい。車椅子でも全然来れるような作りになってるんですね。わ、めっちゃ便利。なかなかここまでバリアフリー行き届いてるところもないよね。へえ。へえ。歩きやすい。そうですね、ここから入れたらいいみたいですね。ちょっとじゃあ。何これ、コロナ禍接触防止のため金内鈴をペダル化しました。すげえな。これ、こうした、すごいな、めちゃくちゃ進んでるな。ここまで徹底してるところなかなかないですよね。いや、すごいな。観音像はあれかな、ここから私は覗かせてもらうから、ね、こんな感じの観音像があるみたいですね。で、和瀬県別府、そう、私は観音の音の響きに道にいるなということなんで、ありがたくちょっと徳をね、積ませていただこうと思います。こんな感じでね、いろんな徳も書いてありますよ。こういうのがありがたいですね。では、ちょっとお会いしていきましょう。どの、わざわざこれ切って作ったんだな。へぇ、あ、入るね、これ。めちゃくちゃ面白いですね。あ、観音像の案内に載ってますね。これはちょっとここまで、いや、来てみてよかった。なかなかここまでね、こういう手すりをね、後からつけますよとかっていうのはね、見ることありますけど、ここまで徹底しているところを初めて見たな。すごいですね。水干し、すごいですね。この賽銭箱もなかなかですけどね、まあ、ちょっとあの向こうの方にね、納めてさせてもらいましたんでね、こんな和歌も書いてありますね。能も過ぎ、川路を越えて桜寺、穂積の里の海苔の花山ということで。あ、なるほど。あ、桜でも有名なんだ。へぇ。イラストマップ載ってますよ。ちょうど今ここね。はいはいはい。これもすごいな。駐車場もあれですけど。いやこれはちょっと結構見応えありましたね。県の重要文化財になっているらしいですね。観世音菩薩像とかね、11年間。171センチってことで、でかいですね、5尺8寸。まあ、だいぶ、だいぶ、だから私が5尺8寸ってことは、171センチ。神組山華厳寺、ね、はい、観音。確か6社作で180ぐらいなのかな。源氏方の大野方が、目の直前の行政になったから、6年目が出所してやったことから、母親の二世安楽のため、この観音像を森、旧砂見町の、地より、この別府に銅像を購入して安置したんですね。あ、だからこういうことから、砂見町とはもともと文化的につながりがあったんですね。砂見って言われるとどうしても元巣と近いから元巣とねくっつくセオリーなのかなと思ったら、そういうわけでもないってのはこういうところにあるんですね。へえ。いや、いろいろと、学べる教養がつく、いいチャンネルになってきたんじゃないですか。